深夜に焼きシューマイを作ります。特売品を手に入れたのでたくさん作ります。材料はこちら。ひき肉に生姜、片栗粉、ごま油、返しを入れます。返し売るってレベルじゃねえぞ。返しの作り方は概要欄で。粘りが出るまで狂ったように混ぜます。すげえことになってんぞ。玉ねぎはみじん切りにして、肉と合わせたらこねこねします。一つあたり 40g ジャストで、まん丸にします。包み方を説明します。皮を置いて、種を置いて、で刺して、で逆さめにしてぐるぐるこういう風になんか やって、で取ってなんかペタペタやると、はい、出来上がり。油を引いて所狭しとシューマイを並べていきます。中火で3分焼いたら、少量のお湯を入れて蓋をして4分。あー、いいっすね。お皿に盛ったら黒酢と練りがらしと大根でいただきます。いただきます。うまい。高評価並びにチャンネル登録お待ちしております。合わせて通知登録もお願いいたします。3歳の息子にまた大根って言われました。